もうびっちょびさせたい。させたい。させたい、びちょびちょで。で、この、この間、ちょっとね、投げてみてね。これがね、めちゃくちゃ投げやすくて、ちょっと使いやすいんですよね、これが。バイブレーション。ちょっと大きめのバイブレーション。重さがね、どのぐらいかな ?20、20? 4分の3オンス、4分の3オンスってどんぐらいかわからん。4分の3オンスぐらい。